皆さんこんにちは。バルーンパフォーマーのシャンです。今回はブリックウォールをご紹介します。ブリックウォールはそのままレンガの壁という意味を持ちます。この技法で作る工程がレンガを組み上げているように見えることや、レンガ柄のことを単純にブリックウォールと呼ぶことが技法名の由来となります。この技法は分類は編み込みに入れていますが、正式には編み込みとはまた違った組み立て式とも呼べる作り方になっています。今までご紹介した技法は一人でひねったり編み込んでいくものが多かったのですが、このブリックウォールはパーツを作ってから組み上げるビルド的工法になっているので、大人数で同時に製作や施工が可能です。使うバルーンサイズを大きくすると、本当の家と同じぐらい大きなものまで作れてしまいます。手順は難しそうに見えますが、一定のルールの繰り返しなので、時間のあるとき、人数が揃っているときなどにチャレンジをしてください。では、解説に移ります。まず、バルーンを30本から40本ほど膨らませてください。サイズは160でも260でもどちらでも問題ありません。ここでは撮影時の画面の関係であまり大きなものを作れないので、160で説明をさせていただきます。30本膨らませたら、そのうち12本以外を2本1組で口元を結び合わせます。用意ができたら、まず奇数段を作ります。まず、基準になるバブルを決めます。私は160を使っている関係で、小さめの10センチのバブルを基準にします。260で作っている人は、サイズを測りやすい手のひらを広げたサイズなどがおすすめです。最初に作った基準のバブルを同じサイズで折り返します。ここからスタートしても良いように思いますが、結び目が端に出てしまうと見た目が悪いので、あえて内側からスタートします。作ったバブルがほどけないように、バブルの間にバルーンを通します。同じ手順でバブルを合計5組作ります。それぞれバブルの間を通すことで、ひねり戻らないチェーンが作れます。最後の組は折り返してこの場所で結び合わせます。このようにすべて同じサイズでバブルを作るのが奇数段です。次に偶数段を作ります。バルーンは結んだ後、余りの部分はカットしないで残しておきます。最初にひねるバブルサイズは基準サイズの半分。基準が10センチだった場合は5センチのバブルです。これも折り返してひねり合わせます。半分サイズのバブルではバルーンがこの間を通りませんが、残しておいた結び目を巻きつけることでひねり戻りが防げます。この後、基準サイズ10センチのバブルを4組作ります。最後のバブルはまた基準の半分のサイズでバブルを作ります。
折り返したところを結ぶことでひねり戻りを防ぎます。偶数段は真ん中に基準サイズを4つ、両端が半分サイズ作ることで合計5つ分のバブルになります。あとは奇数段、偶数段を同じ数だけ用意してください。では、組み合わせていきます。1段目は奇数段のパーツを使います。それぞれのひねり目に支柱になるバルーンを結び合わせます。次はバブルの間にも支柱のバルーンを通します。結び目が直接見えていると見た目が悪いので、デュアルピンチなどで装飾をしておきます。バブルの間、ひねり目すべてに支柱となるバルーンを用意します。この支柱の多さがブリックオールがバルーンにもかかわらず安定した構造物を作れる理由でもあります。次に2段目は偶数段のパーツを組み合わせていきます。端の支柱でピンチツイストを作ります。そこに偶数段の端を取り付けます。奇数段のバブルの間の支柱は偶数段のひねり目でひねり合わせます。奇数段のひねり目から出た支柱は偶数段のバブルの間を通します。端まで順に支柱を通していきます。次はもう一度奇数段のひねりになります。奇数段の時には先ほどと違って偶数段のバブルの間から出た支柱がひねり目に、偶数段のひねり目から出た支柱がバブルの間を通ります。同じ手順で奇数段、偶数段と交互に必要な段数を積み重ねていきます。
最後に支柱の端を処理したら、ブリックウォールの完成です。ここでは板状のブリックウォールを作りましたが、前後や上下のサイズを変えることで、曲面や円柱など割と自由自在なビルドが可能です。皆さん、ブリックウォールはいかがでしたか？この板状のものだけでは作品のイメージが湧かないと思いますが、バルーンで大きいものを作る時にはとても役に立つ技法と覚えていただければ問題ありません。みんなで協力して一つのものを作ることもとても楽しい経験になると思いますので、機会があったらぜひ挑戦してみてください。